山陰地方ジェリタイム。3日目は浜田から山口の長門まで。おはようございます。昨日は浜田に深夜に着きました。疲労困憊でしたが、しっかり寝ることで体力が元通りになりました。本日は風が強くないことをただただ祈るばかりです。本日はあまり風が強くなく、この3日間の中で一番チャリが進みそうな気がしてやみません。進めるときにきちんと進んでおかなければ、また目的地に深夜に着くことになるのです。午前中の移動でかなりの距離を稼ぐことができました。そして Google で調べ上げたなかなか良さそうなレストランにやってまいりました。それでは中に入りたいと思います。午前中頑張ったのでご褒美が欲しいところです。おや、定休日です。楽しみにしていた夢がはじけ飛びました。お目当てのレストランが定休日でしたので、ご褒美がなくエネルギー補充ができないまま移動することになりました。ここでめげていても何も解決しません。少し海と戯れることにいたしましょうか。この辺りの海はとてもきれいです。海と戯れて気持ちを整理して進むことにいたしました。なかなかここからのビューは壮観そのものです。まるで東映の映画が始まるような舞台に少し似ているような気がいたします。いい波です。2時頃までやっているお店がありました。とても美味です。そして食べ、エネルギー補充を繰り返し、ようやく萩の町へ着きました。この時救急車が通り過ぎました。まさかこの後自分がお世話になるとは、この時は知る由もなしということになります。萩の風が強すぎるのと、時刻はすでに8時を過ぎていたため、長門への道のりを諦め萩にとどまることといたしました。萩で日本酒の飲み比べです。魚たち、そして肉寿司、ビーミでした。食事を堪能しホテルに戻りました。オーナーに萩って風強いですねと聞いたところ、オーナーは風強いですと言いました。4日目は萩から下関までです。おはようございます。萩の旧市街を周遊したいと思います。この辺りは偉人たちのゆかりの土地も多く、
漕いでいるとなかなかの雰囲気を味わえます。萩の町大好きです。周遊を続けていますと木戸孝允や高杉晋作などそうそうたる顔ぶれの人物たちのゆかりの土地ということが分かりました。本日は下関まで向かいますので、下関でのフグや海産物が楽しみでやみません。ここからは2倍速でお楽しみください。長門までは山を少し越えていかねばなりません。途中隙間から見える海はとても美しく、夏に来て泳いでみたいと思いました。小雨が続いていますのでブレーキを踏みつつゆっくり進みたいと思います。慎重に慎重に、怪我のないように慎重に慎重に、怪我のないように慎重に慎重に、怪我のないように慎重に慎重に進んでおります。怪我のないように。おや、一体何が起きてしまったのでしょう。説明させていただきます。下り坂をスピードを緩めて進んでいたのですが、なんと突然自転車がスリップいたしまして、気づいたらコンクリート道路に顔面からヘッドスライディングをかましておりました。当然鏡も何もなく、ヘッドスライディングした後は終わったと思いました。そして出血がなかなかのもので、目の左上あたりから何かが垂れておりました。あれは血ではなく皮膚が少し垂れておりました。そして救急車を呼びまして、午前中に病院に運ばれて、先生に全身の消毒をされて、特におでこの傷、ここが傷がまずかったので3針縫っていただきました。これ以上チャリ旅を続けることが困難となり、電車で下関まで来た次第でございます。残念ながら4日目にしてチャリ旅は断念となります。しかしいつまでも悲しんでいても仕方ありません。これからはナレーションがノリノリでテンションが高くなることをご了承ください。居酒屋早速来てみて、手さを注文してみた。フグで寿司折れてアペルト美味です。大怪我したから大事を取って早めにホテルチェックイン。チャーリー旅残念、早めに寝ること俺超回復、注力高めで明日につなげるフライハイ。おやすみ、
おやすみなさい。おはよう、起きたら顔が腫れてる。かつてないほどの膨張をマスクでなんとかカバーアップ。海鮮食べに行こうか、ラトウェイ。からと市場聞いたネタ選ぶ育成の組み合わせの中から君が選ぶ無限の可能性。ネタ選ぶ、ネタ選ぶ、ネタ選ぶ、ネタ選ぶ。晴天の空気のもと、寿司食う脳天カンパチしめサバ寿司食う。レンタカーは河原そば食べに来た。美味でした。美味美味美味ゲッチュ。満足満足満足高瀬さん。インスタ映えのする近所にやってまいりました。なかなかここは見晴らしもよく、歩いていて洗練された気持ちになれました。こうやって振り返って見てみると、なかなかいい神社ということがひちひちと伝わってまいりました。あの有名な角島大橋にも来ました。ここからの景色はとても絶景でした。ピーノリノリのナレーションにも疲れましたので、やめますやめます。こうして山陰の旅は終わりを告げました。幸い失明や致命的な怪我ではなかったので、生きているだけで良かったと思われます。山陰なかなか過酷な旅でしたが、食物もとても美味しく、景色も美しく、北海道にも毛を取らない素晴らしいところでした。最後までご視聴いただきまして、誠によろしくお願いいたします。それではまた失礼いたします。